広島は雨。ハトがいます。水たまりになっています。こんなに増えてるのにミストが出ています。夏の暑さ対策だと思いますが、広大の校舎の跡、雨で花が開ききってません。花壇の花が綺麗です。姫金魚草が咲いています。チューリップが咲いています。広電の電車、露草の仲間、赤い葉っぱ、ソメイヨシノは終わりました。行っちゃった。広電の車庫です。広電本社前です。広電本社前電停は立派すぎます。花水木、ツツジが咲いています。まだ去年の実がついています。雨の千田町公園、竹林エリア、タケノコが出ています。松の花を写しています。どれが松ぼっくりになるのかな。これが松ぼっくりになるんでしょう。これは椿です。これも花がついています。桜の木があります。花びらの道、水たまりの花びら、ガーベラが咲いています。これは黄色っぽいです。白爪草、岩桜、三幸橋の西です。電車が通ります。三幸橋、川沿いの桜、京橋川の土手、三幸橋です。桜が散りました。川沿いは冷えるんでしょうね。桜の絨毯、花水木が咲いています。ここは早いですね。これも綺麗に咲いています。黄色いチューリップ、ここの公園はいつも花が綺麗です。クリスマスローズが咲いています。